します。皆さんこんばんは。 NGT48 3期研究生です。まずはじめに私たちの自己紹介をさせてください。イサベルアです。新井リリノです。北花江です。北村優派です。木本優奈です。千葉のゆきです。水津夏樹です。杉本萌です。鈴木リリカです。橋津桃です。南川遥香です。はい、以上11名で配信させていただきます。始まりました、3期生張りまった始まりました3期生春祭り。3期生春祭りとは、皆さんにもっと私たち3期生のことを知ってもらおうと、3期生全員で春休み期間にショールーム配信をしようという企画になっております。はい、毎回その配信の担当を決め、担当が考えた企画を行います。ハッシュタグは3期生春祭りをつけてたくさんコメントしてください。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、そして各配信1位の方には、各回担当メンバーがデザインした世界に一つだけのオリジナルトートバッグをプレゼントいたします。3期生公式ツイッターでスタッフから DM させていただくので、DM の受け取りを許可、そして必ず Twitter の連携をお願いします。お願いします。お、はいすいません、ちょっとスタッフさんに絞られました。え、じゃあ読み上げます。そしてなんとこの企画の裏に3期生 Twitter を絡めたご褒美企画もあります。現在のね、現在の3期生ツイッターのフォロワー数が3299人ですが、11人配信終了時点のフォロワー数が5000人達成で打ち上げ配信。うわ、嘘だろ、嘘だろ、打ち上げ配信。そして7000人達成で、ありがとうございます、仮なのですが、メンバープロデュース劇場イベント、プロデュース。そして1万人達成でシークレット、シークレットとなっております。気になりますね。すごい、初めて聞きました。ありがとうございます。頑張りましょう。頑張りましょう。お願いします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 。楽しみでしょ、楽しみ、ね、ちょっとじゃあそして進めさせていただきます。そして3期生ツイッターをフォロー、そして指定のツイートを後ほどをリツイートしていただいた方の中から抽選で11名様にその日撮影したオフショットをツイッターの DM にてお送りいたしますので、フォローを外さないようにお願いいたします。お願いします。そしてこちらも DM の受け取りの許可をよろしくお願いします。ぜひ3期生ツイッターもチェックお願いします。お願いします。すごいね、びっくりしたよ、ね、ここまで聞いてなかったね。1万円頑張りましょう。頑張ります、はい。それでは今回の担当は私磯部ルアが務めます。よろしくお願いします。ありがとうございます。早速今回の企画を発表します。 NGT48 イントロクイズ。こちらのイントロクイズはですね、NGT48 の曲のイントロの部分を1秒ほど流すので、1秒、短いんだけど、それをね、みんながバッて思いついて曲名を、で、バンって答えるという答えるゲームとなっております。ちょっと、なんだろう、ルール説明は後ほどいたしますので、まずはね、はい、チーム分け、皆さんが聞いたらチーム分けをね、聞いていくかと思う前、その前にちょっとコメントを読めさせていただきますね。はい、今日ルア滑舌が大丈夫ルア。あ、すごい、みんな喜んでます、パチパチパチって。お、よかった
嬉しい。すごい、ありがとうございます。はい、それではチーム分けを発表させていただきます。はい、まずは木本優奈。はい、うわぁ、ゆな、うわぁ、ゆな、ゆな、そして鈴木りりか。うわぁ、りりか、よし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 。はい、この二人のチーム名は、うん、年の差5のあんかけチャーハンです。どういうこと？親子かと思った。まあ、ゆうなはその最年長で、りりかは最年少なんですよね。で、その最年長と最年少がなんか、なんだろう、合わさったらすごい、なんだろう、パワーが生まれるのではないかなと思ったので、ちょっとあんかけ、あんかけチャーハン、美味しいですね。頑張りましょう。1位です。1位です。はい、行きましょう。頑張ってください。はい、続いていきます。芝野ゆき。はい、お、お、ゆきちゃん、ゆきちゃん、はい、杉本萌え。はい、お、もっちゃん、ちゃん、そして南川はるか。はるちゅん、はるちゅん、帰る帰るって帰る。はい、この3人のチーム名は同じ誕生日コンビと白米のライスバーガーです。え、どういうこと、どういうこと、ライスバーガーが、ライスバーガーの理解が、ライス、同い年と、はるかは12月4日、うん、そうだ、同じ誕生日で、誕生日で、それと白いご飯が大好きな杉本萌え、うんうん、それが合わさってちょっとライスバーガーと。あ、なるほど、なるほど、なるほど、すごくよくわかった、うんうん、はい、ぜひ頑張っていただきたいです。頑張ります。頑張ります。そして続いて新井りりの。はい、りりの。北花江。はい、はい、はい、そして水津夏希。はい、おう、はい、この3人のチームは、なんだろう、幼稚園児、お姉さん、あわあわの混ぜご飯です。うわあ、やった、お姉さんだ。混ぜご飯って水津やないか。おー、ちょっとディスってる。ディスってる。で、園児のコスプレをしていたのがちょっと私的に印象的にあるので、ちょっと幼稚園児で、でリリノちゃんはなんか発言がお姉さん、はい、お姉さんメンバーとして頑張っていただきたいです。そして花江は常にあわあわしているということで、それが混ぜご飯。混ぜご飯、はい、はい、化学反応、そうね、頑張る、頑張る、はい、頑張る、頑張ります、頑張ります。じゃ、コメント欄盛り上がってます。そして最後はね、もう見てわかると思うんですけど、北村優波。はい、はい、そして長谷すもも。はい、はい、この2人のコンビ名は両思いの二色ゼリーです。二色ゼリー、二色ゼリー、二色ゼリー、どんなの。かわいいよ。こっちだってかわいいよ。あれかわいい。はい、このペアは以前パーティーが始まるよ公演の MC で3期生の中で本命チョコを渡すのなら誰という企画で見事に両思いでしたので、ね、はい、ちょっとこの企画でもラブラブしながらゲームに参加していただきたいなと思います。ラブラブで頑張ります。頑張ります。頑張れ、頑張れ。はい、初めての共同作業。初めて。ありがとうございます。はい、それでは以上4チームでゲームしていただこうと思います。頑張ろう。はい、ちょっとこちらからさらに企画説明をするんですけども、こちらチーム戦となっておりまして、1問正解すると1ポイント。うん、で、1チーム2回までこのイントロゲームで回答権があります。はい、それで、ね、最後にポイント数が多かったのチームの勝ちとなっております。はい、皆さん頑張ってください。頑張ります。頑張ります。ちなみに磯部は参加しませんので。あ、そうなの。頑張ってください。あ、ピンポンがちょっと、ありがとうございます。
ボタンのイチャーを押して偉い、ご褒美ありがとう、ご褒美はすいません、ちょっとご用意させていただいてないです。でも頑張ってください。みんなみんなじゃん、ごめんなさい、すごい。はい、それではやっていこうかなと思います。はい、それではいいですかね。よし、ちょっと行くぞ。よし行くぞ。あ、はい。それではちょっとまず音量チェック、ちょっとあと皆さんもね、こういう感じなんですよっていうのを確認していただきたいなと思って、じゃあお願いします。はい、で、わあ、そう、わあ出てこのピンク。皆さん聞こえてますか？聞こえてますか？小さくないですかね、大丈夫かな、聞こえたかな、聞こえたかな、あ、聞こえてます。あ、怪我だけはしないでね、そうです。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとガチで来たからズボンなんだよね。あ、いい感じでございます。走ろうと思って、ちょっと走ろうと思って。じゃあ演技できたらよかった。落ちすぎるだね、ちょっとスカートだから、うん、はい、じゃあそれではやっていこうかなと思います。皆さんちょっと走る準備、走る準備というか、はい。じゃあそれでは第1問。あー、はい、それでは第4問。
したので、じゃあはるちゃん、緑と森の運動公園。ナイス、ごめんね、ユーハ今ユーハと使っとる、ユーハが滑り落としたんですよ。めっちゃ全力ですね、皆さん。はい、じゃあそれでは第5問。片思いのままじゃ終われない。ピンポーン。偉いよ。これはね、答えてもらわないと。確かに、はい、今そのクラクラメンバーがダッシュでね、さすがです。はい、じゃあそれでは第6問。コメント読みます。すごい
でも顔が赤いかもしれない。はい、じゃあ次15問目。情熱の電源。
場公演がありますので、はい、ぜひ皆さんもお越しいただけたらなと思います。で、暑いよね。私も顔が赤くなってきました。はい、じゃあそれでは次24問目。泣きべそ描くまで。これあれですよ、聖地レイナさんがツアーであのスケボーをね滑ってらっしゃいました。で、ね、私もなんかステージ上でスケボーを滑ってる姿を初めて見たので、すごいですよね。かっこよかったよね。かっこよかった。コメント読みますね。はい、ありがとうございます。リリカ様にハンデを。あ、やばい、ちょっと言いますね。あ、いいよっていう感じ。あ、わかった。じゃあ、うちら待ってるから、リリカ、リリカここら辺にいるよ。いいよ、スモモちゃんのここら辺。あ、リリカ結構前。リリカとスモはちょっと前に。あ、花江ちゃんもいて。あ、花江も前に。そうだね。あ、そこですか。かきわきだ。かきわきだ。うん、おーって感じですね。オッケー、書き終わります。じゃあ25問目どうぞ。あ、北村優穂さん反戦そうだ。これはおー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 やるメイクをね、してらっしゃいましたよね。すごい、あの、めっちゃ、なんだろう、素早くギャルメイクしてた。そう、ギャルメイクすごかったよね。そしてギャルメイクといえば、あの、北花江の。あー、これ、喋り方ですね。そうじゃん、やってたんですけど、結構反応良かったね。反応良かった。じゃあ、もう一回やりたい。もう一回ね。4月にやるんですよ。
りこの曲すごい聴いてて元気になりますし、あ、そうです。じゃあちょっと今のところの特典聴いていいですか。じゃあ両思いの2色ゼリーから。ゼリー7点です。はい。で幼稚園児とお姉さんとあわあわの混ぜご飯は11点。お、じゃあ同じ誕生日コンビと白米のライスバーガーは6点。じゃあ年の差後のあんかけチャーハンは4。あ、もう結構、え、でも、あ、でも幼稚園児とお姉さんとあわあわの混ぜご飯が結構、はい、混ぜご飯リードしてる。え、じゃあちょっとなんかポイントをなんかやっちゃいたいです。怖い。どうしよう。じゃあ一問、今の次の一問が何ポイントとかにする？5。でかい。でかいよ。じゃあ次の、だから頑張ります。頑張ります。じゃあ次のイントロで正解したチームが5ポイントで出します。じゃあ32問目。頑張って。待って、押したけど、いいですか？ダメです、ダメです。いいですか？あ、わかりました。昨日よりも、え、昨日よりも今日。あ、違います。結構みんな熱量すごくて一人がすごかったから。いやでも花江も後ろで踊っててくれたの、うん、だから、うんうん、
え、嬉しい。嬉しいね。楽しかった。なんかこれを機にさ、あのイントロあんま覚えてなかった曲覚えた気がする。確かに確かに。楽しかったです。楽しかったです。ありがとうございます。よし。じゃあちょっとコメントを読まさせていただきます。そうだね、改めて見ると、あの珍しい組み合わせだよね。確かに。母と、ね、すごいみんな、ね、リリノちゃん思っている早かっただって。そう、みんな早かった。遅いっすよ。イントロ得意です。すごい。で、全力3期生だって。確かに、結構全力な。膝ちょっとそういう意味だもんね。え、わかる、わかる、わかる。明日は混ぜご飯だね。ちょっとみんな混ぜご飯食べてください。食べてください。はい、食べましょう。はい、じゃあそれでは元の体型に。はい。はい。素晴らしいということでですね。はい、本日のショールーム配信は明日 NGT48 の公式 YouTube にアップ予定ですので、ぜひそちらをチェックよろしくお願いします。お願いします。全力なんだろうね。ね、もちゃもちゃになった。確かに。ね、あの今あのご覧になられてる方、ぜひもう一回見たいよと思うと思うので、ぜひ YouTube で後日見ていただけると嬉しいです。お願いします。はい、それでは次回の企画担当者を9時で決めたいと思います。9時、はい、今回は私たち磯部ロアだったんですけど、紹介は、うん、あ、そうか、ロアっていうのも9時で決まった。そうなの。そう、ルアも9時だったんですけど、ちょっとシャッフルさせていただきます。誰かな、楽しみだけど怖いね。すごい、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 
ハート作ってる。はい、すいません、どんかぶりします。いやいやいや、顔出すんで、はい、ありがとうございます。そしてまず、5000人達成すると打ち上げ配信。打ち上げ、打ち上げ配信、ね、ちょっと気になるよね、どんな感じなんだろうっていう気になりもありますし、はい、そして7000人達成すると仮なのですがメンバープロデュース劇場イベント、やりたい、やりたい、プロデュースですよ、ね、何着てもいいってことでしょ。そうだね、30歳の11人の公演が見れます。はい、ちょっとちょっと待ってください。今スマホが、うん、あのプロデュースから萌えちゃん一人喋りでそれもいいかもしれない、ね、面白そうなんです一人喋り。はい、ぜひね、頑張って達成しましょう。はい、はい、じゃあ7000人はこんな内容で、最後1万人達成するとお楽しみだそうです。気になりすぎる、頑張ります。現在と3000人でしたっけ、約3319人フォロワーです。あ、さっきと増えました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ぜひ1万人目指して頑張りましょう。はい、はい、そしてですね、この1万人達成は私が今担当者で配信させていただいてるんですけど、11人終わった時点で1万人なので、そうだね、春休み期間のうちに1万人頑張りましょう。頑張ろう、はい、頑張るな。なのでぜひちょっとでも気になった方、ぜひフォローよろしくお願いします。お願いします。はい、たくさんもお願いします。お願いします。はい、すみません、ちょっと急いが通ります。はい、そしてですね、はい、配信は次回の配信日は後日三期ツイッターにて告知されるのでチェックよろしくお願いします。お願いします。はい、そしてぜひハッシュタグ三期生春祭りで、うんうん、はい、皆さん拡散をよろしくお願いします。で、感想とかね言っていただけると嬉しいよね、うんうん、確かに、うんうん、はい、なんでよろしくお願いします。じゃあどうだ、なんかみんな感想ありますか、今回の。めっちゃ楽しかった、ね、みんな熱かったね、本当に、うん、こんなにバチバチすると思う。え、本当に確かになんかもっとふわっとした感じでさ、なんとか、はい、なんとかみたいな感じかなって思った。アイドル、アイドルだもんね、うん、そう、アイドル、最初はそうだったそれ、うん、最初ね、最初からもうダッシュだったけど、それはハルちゃんだけだもんね。え、違う違う、ビリノとかもダッシュだったと思う。みんなもね、夢中になるぐらい楽しかった、うんうん、そうです。やるときはね、全力の3期生なので、はい、そこを見せたんじゃないかなって思います、ね、うんうん、確かにすごい、わすごい、見ます、うん、見ます。なんでしょうね、楽しすぎただそうです。ありがとうございます。嬉しい、楽しすぎます。楽しすぎます。そんなこと言ってください。楽しすぎまたー。イエーイ。あ、じゃあちょっとスクショタイムお願いします。だそう、スクショタイム、あ、じゃあどうしよう、なんかグループごとにちょっとスクショタイム、あー、あー、じゃあちょっと最初、年の差後のあんかけチャーハン、はい、はい、あんかけチャーハン、あんかけチャーハン一丁入ります。一丁、あんかけ一丁、一丁、ちょっとそうだね、映り込んでしまう。どうしますか。はい。イエーイ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ次は同じ誕生日コンビと白米のライスバーガーお願いします。ライスバーガーです。いきます。いきます。せーの。どういう状況。はい、バーガーです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ次は幼稚園児お姉さんあわわの混ぜご飯、よろしくお願いします。はい、はい、お願いします。失礼します。はい、あ、混ざってる、混ざってる、めっちゃ混ざってる、すごい。ありがとうございます。ありがとうございます。名前に沿った感じですね。はい、じゃあラスト、
します。あー、やばかった。なんでこんなにラブラブなんだ。見せつけられてる。ラブラブですね。はい、ありがとうございます。最後に、磯部最後に、磯部申し訳ない。すいません。かわいい。イエーイ。ありがとうございます。すいません。恥ずかしいです。恥ずかしいです。はい。めっちゃ顔が赤いんですけど。はい。じゃあそれでは初回だったんですけど。うん、本当に、本当に、うん、本日の配信はこちらで終了となります。早いもので、それでは次回の配信もぜひチェックをよろしくお願いします。お願いします。それでは以上、3期研究生でした。バイバーイ。バイバーイ。